さあ始まりました DIY の時間です。今回の DIY はアクセント壁。今回はこちらの壁です。で、前回ねこの漆喰を塗りましたんで、こちらとこちらです。まだ見てない方はぜひその漆喰の動画を見てください。で、今回こちらの壁をアクセント壁にしていきたいので、このフローリングをこの墨で染めてこうペタペタ貼っていきたいと思います。では早速やっていきます。墨の塗料を作っていく工程なんですけど、まず墨を粉々にしてできたものがこちらです。すっごい粒子が細かいですね。墨ができたので、次に接着剤的な役割を果たすものを作っていきます。今回はこのコーンスターチを使います。これをペースト状にして、それに墨を入れてかき混ぜると墨の塗料が完成します。まずお湯を沸かして、でこのコーンスターチを3倍持ったやつを3倍 OK でお湯入れて、豪快に混ぜまくらないと固まりまそうです。入れながら混ぜた方がいいですか。す。はい、ちょっとずつ、はい、ちょっとずつ入れながらかき混ぜながらお湯を足していくのがポイントです。これを酢に入れる。ドバッと、おお10日。おおすごい黒煙が。おおすごい粘土みたいな粘性がありますね。ゼリーみたいな。ゼリー溶かしながらええ感じですね。お塗料完了。このね塗料ができたので肉材に塗っていきます。その前にこのサンドペーパーの100番で表面にねちょっとザラザラっと傷をつけて吸着を良くしていく感じでペーパーがけしていきます。こんな感じかな。はい、これで、はい、よいしょ OK で、よいしょ。おなんか水性塗料塗ってる感じ。ちょっと乾いては塗り重ねるっていう感じ。そうです。好みによってはこれで終わらすのもありじゃん。そうですよね。その、目がどんだけ出るかっていうのですね。この木目みたいな。まずはこんな感じ。で重ね塗っていくとこんな感じ。でこれ1回塗りなんで、ここからこれまた塗ってもらう。もう1回塗らな感じね。OK です。それではさっきの要領でこの120枚を染めていきます。大量。それではたくさん塗っていきますので、ローラーでやっていきます。これで塗っていきます。ちょっとローラーが微妙ですね。結構こう乗りにくいですよね。これはハケの方が塗りやすいですね。これまだ1回目なんで、こうやって木目が出る状態です。この辺はなんか好き好きで調整できると思いますね。木目出したかったら1回塗りとか。
本当はオクラのネバネバがいいそうです。ただオクラだとかなりコストがかかってしまうのでコーンスターチを用いたということです。かつての漆塗りの職人さんなんかは炊いた米を水溶きで潰してそれを糊にして漆を混ぜて塗料を作ってたそうです。炭を入れていきます。ここに水を入れながら、よし、できた。よし、ラスト3枚っす。ラスト3枚。いいとこまで来ました。長かったっす。長かった。やってみましょう。よし。お疲れ様でした。120枚。完了。お疲れ様でした。もう一日運転をしたね。じゃあ。コートに使う塗料はこちら。株式会社カンピ発表さんの水性着色ニスということで、なぜこれを選んだかというと、ここ見てください。食品衛生法適合ということで、安心安全に使える着色料なんじゃないかということでこれを選びました。せっかくねコーンスターチと炭でね自然派のものでね染め上げたので、最後のねコートする時も安心安全なものでコートしていきます。さあラスト2枚。ラスト2枚で。OK、完成でーす。それでは先ほど染めた板を木工用ボンドとフィニッシュネイラーで貼り付けていきます。ちょうどこういうとこですね、一番端っこの部分がこの下のここを固定せずに、まずこの L 字をはめ込んで、ここをね45度でカットしていきます。バタンと入りますので、じゃあ今からそれをちょっとやっていきます。こう45度。
マルチやわボンドを入れて入った。ちょっと隙間空いてるよ参考にもならないな収め方でしたけど。はいはい。ひとまず3分の2ぐらいねできましたけど、今から脚立を使って上の部分ですね割っていきたいと思います。よっしゃー OK です。あとね幅切れて終わり。はい、お疲れです。最後のピースいきます。よっしゃー完成です炭壁ですね、完成いたしました。ムックフローリングに炭を塗り込んでペタペタ貼ると、炭がブルーベースなんで黒でもなんか嫌味のない黒になったかなと思います。隣の漆喰もね炭が入ってるのでブルーベースのブルーグレーみたいな感じのところで非常にマッチしたなと。炭を入れてるんで、例えば防虫効果だったりとか消臭調湿効果なんかも高まったらいいなという期待を込めて、また1年後ぐらいですねセカチャンでこの状態をお伝えできればなと思います。次はこちらの奥の部屋ですね。縦に長い部屋で測るとねちょうどね 11.5 畳ぐらいの長方形の部屋になります。一番奥でね静かに鎮座してますけど家の主ですこちらやっていきますので、ぜひぜひ見てみてください。それでは